ダークルナシーは、イタリアのメロディックで染めたるバンド、ダークトランキュリティに影響を受けながらも、還元楽を取り入れ、悲哀に満ちた音楽性で注目を浴びる。イタリアのバンドながら、ヒョードルドストエフスキーの熱心な読者であるマイクを、中心に、ロシアへ傾倒しており、2006年に発表された、ザ・ダイアリストでは、還元楽を取り払いながらも、歴史的な悲劇レニングラード包囲戦を歌う。 コンセプトアルバムとして高い評価を受けた。イタリアエミリアロマーニャ州パルマ県パルマで、1997年にマイクルナシーとエノミスで結成された。1998年にミニアルバム、サイレントストームをリリースする。この時はマイクがベースを、エノミスがキーボードを兼任し、ドラムにはボールトを迎えてレコーディングした。同年に、ベーシストとしてハラパッドがドラマーとして、バイカルが 新たに加入した。1999年にプロモーション CD セレノティを制作しフューエルレコードを契約。2000年にはセルフリストリビューションとマネジメント契約している。同年11月にファーストアルバムディボイドでヨーロッパデビューを飾る。翌2001年には日本でもベルアンティークからディボイドは輸入版に呼び解説が付加される形でリリースされ日本デビューを果たした。 その後、ハラパッドが脱退し、イマーが加入する。2003年にセカンドアルバム、フォーゲットメノットをリリース。日本では、ビクターエンタテインメントからのリリースとなった。それから順調に活動を続け、2006年にサードアルバム、ザ・ダイリストをリリース。同アルバムは、前述の通り、高い評価を得た。日本では、サウンドホリックからのリリースとなった。また、同年には、 今ーとバイカルがバンドから脱退し、メアリーアンとマティアスが加入する。しかし、2007年にマティアスが脱退し、今、バイカルともに復帰した。そのため、メアリーアンはギターに転向した。これによって、長らく4人体制だったバンドが5人体制に変わった。2009年6月、結成時のメンバーでバンドを支えたエノミスが、個人的な理由で脱退し、ジモンが加入した。 しかし、2010年初頭に、マイクル・ナシーを除くメンバー4人全員が脱退し、新たに、ダニエレ・ガラッシクラウディオ・チンク・エグラーナ、アンディ・マルチーニ、アレッサンドロ・バニョーニが加入した。同年11月にホースアルバム、ウィーバー・オブ・フォーゴトゥンをリリース。日本では、新興レーベル、ルビコン・ミュージックからのリリースとなった。2013年には、メキシコシティでのライブを収録した初のライブアルバム。 ライブイン、メキシコシティをリリースした。この後、クラウディオ・チンク・エグラーナとアンディ・マルチーニが脱退。ジャコポロッシが新たに加入した。ギタリストの加入はなかった。2014年に、フィフスアルバム、ザ・デイ・オブ・ビクトリーをリリースした。2015年8月に初来日。マーサナ・ディーラと共に、大阪、名古屋、東京にてライブを行った。2016年3月に、 ダニエレ・ガラッシュとアレッサンドロ・バニョーニが脱退した。バンドの中心人物のマイクル・ナシーはインタビューでダニエレとアレッサンドロの脱退は有効的なものではなかったと語っている。マイクによればマイクはダークル・ナシーの音楽性を初期のものへ回帰させようとしていたがダニエレとアレッサンドロはその理解が不足していたとのこと。そのためジャコポロシを アルバム制作のリーダーに据えようとしたものの、ダニエレとアレッサンドロがこれを受け入れず、バンド内での対立に発展し、最終的にダニエレとアレッサンドロがバンドを脱退したとマイクは語っている。同年11月にダビデ・デリナルディとマルコ・ビンラが加入した。ダビではマイクの友人、マルコはジャコポの友人であった。12月にはシックスアルバムザ・レイン・アフター・ザ・スノーをリリース。なお、 同アルバムには、新メンバー2名は当初セッションの形で参加しており、レコーディング終了後正式に加入が発表された。アルバムにおいても、正式メンバーとしてクレジットされている。同アルバムは前日のマイクの移行の通り、ジャコポが全曲の作曲、編曲を担っており、プロデュースもジャコポが担っている。エノミス脱退後から2013年秋頃までピアノを、兼任していた、アレッサンドロ・バニニの、 脱退頃からピアノを兼任する。シックススアルバム、ザ・レイン・アフター・ザ・スノーでは、全曲の作曲、編曲、並びに、音楽プロデューサーも務めた。ファーストアルバムから、サードアルバムのすべての楽曲の作曲に携わっている。当初はベースを担当していたが、今あの復帰に伴いギターに転向した。インフェルナル・ポエトリーでも活動中、サディストでも活動中、2013年秋頃から脱退まで、 ピアノを兼任したインフェルナルポエトリーデスレクチャースで活動ありがとうございます。